ームドクタンプラスです。今回お話をするのはちょっと毛色の変わったお話です。何のお話かって言いますと、これドライヤーの話なんですね。私ずっと愛用していたドライヤーっていうのが実はダイソンのドライヤーで、これなんですけれどもね、なんか先にくっついてますね。本来はこういう形のドライヤーなんですよ。こんな感じですね。よくありますよね。でこのままですとね、ものすごい風強いんですよ。とんでもなく風強いですからね。何でも突っ飛んでいっちゃうぐらい強いんですけど、こんなんで髪やったらね、あっという間にスーパーサイヤ人になっちゃうんですよ。でそれでダイソンにはこんなものがついていて、これマグネットでピタッとくっつくんですね。でそうするとこれで髪を溶かしながら乾かすことができるということで、これねとっても賢いなと思いました。いやそれまでねダイソンのドライヤーいいってね買ったんですよ。最初これ気がつきませんで、これだけ使っていたらもうとんでもないですね。溶かすどころじゃないんですよ。どんどん髪の毛が広がっていってしまって、これじゃあとてもじゃないけど乾かすだけであとは大変と思っていて、であるところでこれを使ってるシーンを見て、これを使ったら今度綺麗に髪がバッと広がっちゃうこともなく綺麗にできるねということで、これとてもいいなというふうに思って、以後はこれをずっと使っていたんですね。さあそこでです。で冬場になってきて部屋はやっぱり結構乾燥しますんでね。で加湿器大好きなんですよ。で、通常今で使っているのはバルミューダってやつのレインってやつなんですね。白い壺みたいなやつ見たことありませんか？でそれを使っているんですが、寝室の方で使っているのは華道という会社の垂直に煙突が立っていて、そこから加湿が出るんですね。でこれやっぱりね、加湿器って結局下の方だけ加湿だとしょうがないわけで、上の方から降ってこなければいけないということで、その華道の上に向かって噴出すると、これ非常にやっぱり賢いなと思って、今2世代目3世代目になってますかね。初代からずっと使っているんですが、その加湿器の会社の華道というところがなんと今回ドライヤーを出したんですね。でそのドライヤーどれかと言いますと、実はこれなんですよ。ただの棒みたいに見えますね。これバトンという風な名前がついているんですが、本当にねこれだけです。でここから熱が出るんですね。非常に面白い行動ですよね。小さいんですよ、そもそも。でこれ軽いですから旅行なんかにも持っていけますよっていうのはどうも売りみたいなんですね。でこれもやっぱりかなりのパワーがあるんですよ、実は。非常に強いんで、実際にこれ少し空気出してみてみますね。で電源はこの部分になるんですね。でこれを入れますと、ここからこれすごい熱風なんですよ。大変体を乾かすのにもいいぐらいの凄まじい風が出てきます。あまりの風が強さで声聞こえませんね。でここから出るからこうしていけばいいということで、これもまたねものすごい優れものだと思ってるんですね。いわゆるこの風の力、これに関してはおそらくねダイソンと遜色ないというふうに思ってるんですよ。ダイソンに比べれば圧倒的に小さいですしね。でこれ面白いことにやっぱ髪とかす時にね、どうしてもさっきのこのダイソンのようにブラシでねちょっと押さえながらやらないとっていうことで、これはそれが簡単につけられるんですね。実はねこんな付属のパーツがあって、この付属のパーツ、これやっぱり今ですよね、これマグネットになってるんですよ。このままピトッとね、マグネットですからピトッとくっついてしまうんですね。でこの状態でやれば、このまま動かしながらできると。もちろん温風も出せますし冷風も出せると。いやこれはねどうしちゃったんでしょうね。てっきりね加湿器専門の会社かと思っていたら、やっぱりこういった世界に乗り出していくんですね。で実際にちょっとこの華道とダイソンの具体的な状態ちょっとお見せしますね。でダイソンに関してはもう結構これ時間経ってますんでね、
こんなの持ってるよとか詳しい方いっぱいいると思うんですけれども、こんなような感じになっていて、で実際にこちらで電源が入る、ね、でこちらのボタンで厚さを調節する。これで風量を調節する。そして冷たい風を出した時にはこちらのボタンを押すと温風じゃなくなるよという風な形になっているわけですね。でダイソンのこれに関しては、とってもいいものであることは間違いないんですけども、一番僕が気になっていたのは実はこれね、とても変な格好してますよね。でそんなもんで課題、どこにどういう風に置くのかっていうのが一番問題だったわけで、実はねダイソンはちゃんとオリジナルの台を持ってるんですよ。でね最初の頃はその台がついていたんですね。で後半からつかなくなってきました。でわざわざそのスペシャルパッケージみたいに期間限定で売り出したやつっていうのがあって、その時には課題がつくんですね。ですからそれを1回買ったんですけど、実際このねダイソンが出しているオリジナルの課題の使いにくいこと、もう本当にねこれどうにもなんないねっていうぐらい使いにくかったんですよ。でこちらの台、これ Amazon で購入したものなんですけどね、優秀ですよね。本当にねこのダイソンのこのドライヤーをつけるためだけに開発されていますよね。もうこんな感じになるわけで、これね先端の交換もこれもともとマグネットですから、こうやって全部マグネットになってますんで、そのままマグネットでぴったりくっつく。こちらもそうですね、こちらもマグネットでくっつくという形になってます。でさらにこれ本来は使ってませんから、これこのままこう置いて、これはここでこちらに乗せると、ポン、こんな感じですね。でこんな感じで全てがきれいに収まるという風になっているんです。いやーこれねダイソンさんはっきり言ってこれを採用した方がいいですよ。この台非常にいいです。でおまけにこれ実際にこれつけたまんまここ置けますから、僕にとってはこれ以上いわゆるよくできたダイソンのドライヤーの台はないというふうに思ってますね。で一方ですね、こちらが可動の方ですね。先ほど言った風の出口はここになります。で電源のボタンがここにあって、これでスイッチがオンです。で温風か冷風かっていうのこの状態になってますね。これで今このボタンを押すとこれ冷風になりました。このボタンを押すと温風になります。ですから今ここからこれ結構すごい風なんですよ。で実際に冷風にすると一瞬でこれで冷たい風に変わるんですね。力の強さはこの真ん中の白いボタン、強い、中ぐらい、弱い、こんな感じになってますね。いやこれね本当に軽いんですよ。ものすごく軽いんですね。ですから旅行に持っていけるよっていうのは本当によくわかると思うんですよ。いやいや可動大したもんですね。でこちらがマグネットで、この穴のところの位置が合えばいいわけですね。これがこのままここにピタッとくっつくと、これでブラシ付きのドライヤーの完成ということになります。今回出てきましたこの可動のボタンじゃないですね、バトンですね。本当にバトンみたいになってますね。このバトンってやつ、もうドライヤーの時代ダイソンからこれに変わるんじゃないかと思うぐらい非常によくできた商品だと思います。ということで今回は洗面所からのお話ということになってしまったんですけども、そうなんですよね。今回はこの新しいドライヤー、これから先の僕のお気に入りになりそうなんですけども、この新しく可動という会社から出ましたバトンというドライヤーのお話をしました。ということで今回のお話はこの辺で終わろうと思います。また別な動画でお会いしましょう。